お久しぶりです。うp主のリズミカルトレインです。今日は8月の半ばにアップする予定の動画の予告編を流そうと思います。ちなみにこの度は6月の終わりに行きました。ですが動画の編集データが消えてしまい、一から作り直すので、極力努力はしますがもしかしたら少し遅れるかもしれません。その時はご了承ください。それでは予告編をどうぞ。Keep your head up, so keep your head up 今壁を越えてゆこう You are get up, so keep your head up ただひたすらがむしゃらに僕の進